日本の少子高齢化、今まで何回も少子高齢化について言った。2022年の出生が80万を割った。大体予測度は2033年に80万を割るというふうに予想したが、予想よりも11年早く80万を割った。いよいよ加速化されている。少子高齢化は待ったなし。しかし今の日本政府の少子高齢化対策、すなわち出生率を上げるという対策はうまくいっていない。まあ財政的な裏付けも貧弱である。大体少子高齢化が進むのはなぜか、まあいろいろある。一番大きいのは貧乏である。結婚するべき20代があまりにも貧乏である。2番、将来に希望が持てない。今の日本では将来に希望が持てない。まあその他いろいろある。住宅がないとか、適当な相手がいないとか、給料が、だけど一番大きな原因は将来の希望がないということと、やはり経済的に貧しいということであろうと思う。大体20代の金融貯金、金融貯蓄の金融資産の中央値は63万円である。大体20代は大雑把に言うと、特別の例外を除けば、まあ0から100万ぐらいしか貯金がないのが大多数である。これなんでこんなことになったか、やっぱり給料が少ない。まあ20代だから割に貯蓄ということを考えず金使ってしまう。大体中央値がこのぐらいならば、まあ大体このぐらいを中心に貯金を持っていると考えるなら、今言ったように0から100万ぐらいの間で貯金を持っている人が20代で圧倒的に多いと考えるならば、彼らは結婚できない。結婚できない。やっぱり結婚するには金がいる。結婚式はしないにしてもいろいろ衣食住金がいる。だから貧しいから将来が不安だから結婚しない。結婚しないから子供は生まれない。子供は生まれないから少子高齢化が進む。それから自分や生まれる子供の将来が分からない。ね。というと結婚観が変わっているということも影響があるかもわからん。一番最近の大きな問題は、まあ軍備あんなの問題もちょっと別にすれば、
この少子高齢化からいろんなことが起きる。例えば社会福祉料が高くなるとか、税金が高くなるとかな、いわゆる年金が、年金は社会福祉やけど、いろんな問題が起きてくる。だから私の周りを見ても、貧しいから貯金していない若者が多い。貧しいから貯金もないし、結婚もしていない若者が随分多い。これ、20代はそう言うたが、30代になっても同じことである。30代では、中央値は238万と上がる。63万が238万と上がる。これはまあ30代になって、まあちょっとならない合理的な生活を始めたいうこともあるし、まあ家庭用では貯金もするし、ちょっと上がるけれど、20代は、結婚している人は少ないけど、30代は増える。給料も上がる。まあそういうことだろうと思っているけれど、30代でも結婚することに非常に不安が覚えるのが当たり前だ。そして少子高齢化は進み、福祉は悪くなり、年金も悪くなり、全てが貯蓄もあんまりできていない老人が増えて、大変な日本になってくると思われる。